โอเคก็กลับพบกับสตาร์เรียลพาร์ทที่4นะฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่ดาวจาริโอไอวีนะจะออกไปเดินทางกันต่อここはまだ侵食を受けていないが劣界が生み出したモンスターが逃げ出している性格はこの世界にとてつもない影響を与えたんだろうมอนตาบอดเฮ้ยแต่มันเห็นแล้วดิว่ะถามพวกเกิ้ลนี่แหละส่วนวันนี้ถ้าไม่อยากตัดสินใจแปลกอ่านว่าอะไรวะคาเล็กมาคาเล็กเออคาเล็กเอาชั้นศัตรูและรับวัสดุทั่วไปของฟาร์มแน่เลยจำเป็นต้องใช้พลังงานบุกเบิกเมื่อเวลาผ่านไปโอเคเราฟาร์มก่อนแล้วกันความแข็งแกร่งค่อนข้างต่ำทำไมอ่ะอัพโอเคถ้าอย่างนั้นจะต้องอัพตัวละครก่อนเราได้เซอร์วาลเข้ามาแล้วแต่ว่าหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้อันนี้อัพได้ตัวไหนอัพได้ก็อัพไปก่อนนะนี่ยังไงครับเออว่ะเราอ๋อนี่ไงเพิ่มออโต้ถ้าโล่ซับใช่ไหมอันนี้ก็ไล่โคนไล่โกนแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวมันเพิ่มเดี๋ยวเอาอะไรมาเพิ่มให้คุณเนี่ยหมดเหรอเกือบไปแล้วกับเสียของฟรีอ่ะดูนี่ก็จะเป็นดาเมจเดียวนี่เซอร์วอลก็จะเป็นไม่ได้สวมใส่ที่อันนี้ไงปัญญาแต่ถ้าใช้อะไรอ่ะปัญญาเหมือนกันนี่หว่าถ้าไม่ตายนี่มีสกิลอะไรบ้างวะเร็วสูงสุดตรงนี้อ่ะปลดล็อกเอาปลดล็อกได้แต่ว่ายังไม่มีของอ่านสกิลหน่อยปกติดาเมจสายฟ้าถ้าไม่ตายดาเมจสายฟ้าช็อต2เทิร์นขยายเวลาช็อต2เทิร์นแล้วก็สายฟ้าถ้าอ๋อสกิลเอาประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันตัวแบกของทีมไม่จะเลื่อนขั้นได้ดีกว่าแต่ว่าต้องไปอัพเวลบุกเบิกก่อนแต่อัสตาเอาบัฟไฟยังไงวะเหมือนไม่รู้อ่ะมีดาเมจน้ำแข็ง
เอามาใส่ให้ตัวนี้ก่อนเฮอร์ท่าก่อนไม่รู้แต่อัพไปก่อนฟาร์มบอสฟาร์มมอนมันอยู่ถ้าเกิดเล่นใน Close Beta ใช้หมดแล้วนี่หว่าแต่ช่างแม่งเข้าไปจัดทีมทีหลังแล้วกันนี่อะไรอ่ะเกมฮอตมีของให้เก็บด้วยสวยยังไม่มีของอะไรอีกทีนะเนี่ยเข้าไปฟาร์มก่อนแล้วกันเคลียร์ของก่อนน้ำแข็งไฟลมสวยเลยท่านี้ทำฟาร์มไปก่อนแล้วกันเราเอาซัพพอร์ตมาได้เหรอมีนี่เหรอถ้ามีอยากได้บัฟไฟอ่ะแต่ยังลองเล่นดูก่อนอยากให้ฮิลอ่ะมีฮิลไหมสักตัวยังไม่ได้รู้เลยว่ะจำไม่ได้ว่ามีแต่ดาเมจว่ะสาวกิを起こしたくはない。ยึดยังได้แซมเปิลว่ะこの機会を逃さないで。くるりん。くるくる。いや。で、ロッカーだかん。くるりん。うち、なかなかやるじゃん。ไม่ได้หัว。いい。感謝してね。え、いいな。くるくる。うち、なかなかやるじゃん。おいおい、やややや、やんやん。Not yet。この機会を逃さないで。いや、ファッコーべれな。くるりん。ルールは破るためにある。ตีหัวนั่นแหละเฟส 3แล้วกูดูริงอุจินักนักยัดจ้ะปันตีเราพร้อมแล้วนะเดี๋ยวมันอะไรเราเล่นตัวนี้กันแล้วกันอันตีที่สี่こんな大きなダイヤモンドあげるねくるくる。あ、ティアだね、だよな。ไม่ต้องหวังอันตีละ。争いに意味はない。くるりん。うち、なかなかやるじゃん。この機会を逃さないで。ถ้ารถเกาะขนาดนี้静止虚実。ワンヒットキュー。同点原型。超無一角。はい。くるくる。始めようか。すごいで、タニア。あ、ティガチャ。くるりん。あ、ロンティも全部だわ。くるくる。や。くん、チェッ、みかんの感覚だわ。くるりん。うち、なかなかやるじゃん。ว้าวไม่กี่เทินว่ะนี่私が誰だこんな大きなダイヤモンドあげるねくるくるうちなかなかやるじゃんはくるりん騒ぎを起こしたくはない
ป็ดหกตีกับสแต็กแล้วกันうちなかなかやるじゃんこの機会を逃さないでぐるりんふっとわーい騒ぎを起こしたくはない同点元気まあ、ヒッチューレイสวยทั้งเงี้ยเอาจำนวนเว็บที่ท้าทายไปต้องใช้พลังบุกเบิก60แต่ทีมใหม่เหรออะไรนี้มีวะไหนดูต้องเล่นแบบนี้6รอบเหรอวะกรรมเลยปล่อยออโต้แล้วพี่เกียร์ละルールは破るためにある。โอเคปล่อยให้เป็นหน้าที่ของออโต้นะก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่ถือว่าดีเลยนะเรามาเล่นเควสกันต่อนะครับยังไม่รับทีเลยไปรับก่อนแล้วกันเช็คอินประจำวันเน่อะそこ見た？なんか動いた気がする。อะไรขยับอ่ะただの雪の吹き溜まりだろう見間違いじゃないのか違うってうちの視力を舐めないで近づいて確認してみよういいんか帰るんだわ隠れてないで出てきたらそのままだと寒くて凍え死んじゃうよしたってしょうがないのにどいてろ、ミツキ耳を塞ぐ者への一番の対処法は目の覚める一撃を与えてやることだちょっとお兄さん雪に隠れていたからっていくらなんでも槍で刺すなんてひどくありませんあんでも皆さんが悪いわけではありません僕が出てこなかったのが悪いのです刺されて当然むしろこうやって知り合えたのですから幸運かもでジェパード様はどちらに結構懇意にさせてもらってるんですが誰それおや、あなた方は青鎧じゃないのですか？それならそうと早く言ってくださいよ。どうし打ちになるところだったじゃないですか。僕は散歩コースキと申します。お会いできて光栄です。散歩コースキ。いいお名前だ。鹿と胸に刻んでおきます。それにしてもこんな雪の中で生きた人間に出会うとは近頃は商売も厳しいですが僕は横取りしたりしませんのでご安心ください財宝はたくさんありますからみんなで儲けましょうあ僕も仲間に入れてくれませんか確かな情報を持ってますよシルバーメインの主戦力が前線に派遣された今こそ絶好のチャンス。あれは、ロムー、コンガランスオーメンクライ。メロメロメロ。タンガン。ひどい。僕を信用していないのはわかりますが、ここまでとぼけられるとは。わかりますよ。同じ商売をしている者同士、警戒されるのも無理はない。親切にしてしまった僕が悪い。こうして出会ったのも何かの縁。知りたいことがあれば、何なりとお聞きください。僕の知る限りのことをお答えします。ああ、でも手短にね、シルバーメインに気づかれてしまいますから。ถามก่อนแล้วกันถามว่าแอบทำไมกัน僕ですか？あなた方に驚いたからですよ。
この辺りで古代遺物を手に入れて一儲けしようとしていたんですが、あなた方が騒がしかったのでシルバーメインが来たのかと思ったんです。お願いですから次からはお静かに。あなた方と出会ってもシルバーメインは雪に隠れたりしません。牢屋に入れられますよ。ขวายชุดเครื่องแบบก็ไม่ใช่แล้วดวงตาไอ้ตาสุนัขชิบหาย難しい言い方をされますね。要するに人が集まっているところでしょうか。外を歩いても見つかりませんよ。この世界で人類が住まう場所は我々の敬愛するベロブルグのみです。孫悟の都、永吉の城、人類が寒波に抗う最後の砦。仰々しく聞こえるかもしれませんが、すべて事実です。人類はこの鉄壁の中でしか生きていけませんから。いや、คนโง่。แต่ว่าเราก็ตามบทไปก่อนนะว่ากองหลังซิลเวอร์แมนคืออะไร。เดี๋ยวคนที่ไม่เล่นคอสเปต้าเขาจะงง。本当に？シルバーメインはベロブルグの軍隊、執行者、警察、融通が効かない連中で、僕たちのような商人の敵です。はあ、本当に新参者でしたか。これほどの初々しさ、見捨てては胸も痛むというもの。こうしましょう。僕は一応あなたたちの先輩ですから、ただで指導して差し上げます。この仕事には守るべきルールがたくさんある。潜入にも商品を探すにも値段を見積もるにもシルバーメインから逃れるにも、そのすべてに技術が必要ですからね。そこまでは必要ないよ。それよりうちらを町まで案内してくれないかな。道がよくわからなくって。町？まさかこれで帰るおつもりで？まだ今日の営業を始めていないお嬢さん、道案内は結構ですが。ですが、僕は心優しい散歩と呼ばれるくらい人助けが大好きなんです。さあ我が友よ、僕についてきてください。もちろんシルバーメインに見つからないよう声は抑えめでね。ところでなんでシルバーメインを避けてるの？それは古代遺物をいくつか頂戴しただけで大したことはしていません。攻めるなら、あの頭の固い執行者たちを攻めてくださいね。ところで、皆さんはどちらのご出身ですか？よからぬ意図はありません。新たな友に興味があるだけで。嫌なら言わなくても結構。あ、スペインクユニーは。7つ目のルールは足跡を残さないこと。僕だけの隠し技なんですけど、雪に痕跡を残さず追っ手を振り切ることが。これは？もうショーカランネがない膝ポーと。先ほど話したシルバーメインのことを覚えていますか？こちらの方々がそうです。手を貸してください、友よ。捕まるのはごめんです。容疑者とその仲間を発見。すぐに逮捕しろ。やっろー。チャンス。ここは任せた、友よ。ちょっとあんた。アイカロン。くるくる。แต่ทีนี้เราปาอัพเวลเรียบร้อยเทิร์นต่อไปแล้วแล้วก็เฮอร์ชาเอ้ยมีเฟส2ดีกว่าเดี๋ยวเราตีเก็บสแต็กก่อนแล้วกันแล้วก็ดูริงซุยเตไนเนเฮอร์ชาแล้วก็ตีไปน้ำแข็ง
この機会を逃さないで。来不来？生死拒絶。对，好呗，很乱的。超无一格。那就，就不来了。私はジェパード・ランドゥー、シルバーメインの受衛官。速やかに無意味な抵抗をやめろ。わけわかんない散歩にやられてムカついてるところなのに。たむらや、抵抗をやめて降伏しろ。犯人扱いされてもっとムカつく。な、ジェパードみらいばんスキルดาเมจน้ำแข็งดาเมจน้ำแข็งแล้วก็โอเคสกิลตามนั้นเหมือนกับที่เราเล่นนี่ไงนี่ก็แพ้อะไรบ้างแพ้กายภาพแพ้ไฟฟ้าแพ้ดินแพ้ดินใช่ไหมเอ้ยแพ้กายภาพใช่ไหมถ้ากระจายก็ลดอะไรตีไปถ้าจะตีเหรอเดี๋ยวค่อยละกัน即戦即決で行こう食らえตีอะไรจะเข้าดีไหมนะเนี่ยเธอไปก็เจอปาตีแล้ววะ私が誰だか知ってるのこんな大きなダイヤモンド見たことないでしょあげるね私に出会ったことたまには真面目に行こっかうちのとっておきをくらえふっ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 นี่มีบาเรียอยู่ไปเก็บสแต็กกันแล้วกันうちの出番動かないでね今祝福してあげるから始めようかพลังกัดก่อนนี่ว่าตีกระจายเลยแล้วกันไม่เป็นไรสลบไอ้ที่นี่มันจุดอ่อนの主犯は申し訳ありません長官見失いました足跡も見つからず構わない仲間を捕らえた以上主犯もそう遠くへは行っていないはずだ必ず行動を起こすだろうふんだあんな奴と仲間なもんかかばってるわけじゃないよ本当に仲間じゃないんだもん躊躇なくうちらを見捨てたのあんたも見てたでしょせっかく手を貸してあげたのにうちらを利用するなんて信じたうちがバカだった私は受衛官で仲裁人ではないベロブルグの市民として君たちには自らを弁護する権利があるだがそれも喧騒者たちの目前で行うこと今ではない連行しろでもうちらはベロブルグの市民じゃないไม่เหมือนกันเนี่ยดูดิแหกตาดิไอตาหมาだまれそんなデタラメはいやそう警察に判断するなこの者たちの装いは確かにベロブルグの者とは異なる写真もあるよまだ自分たちの星の姿も知らないでしょうちらが撮ったヤリーロシックスを見せてあげるよこの白い球体がここ俺たちの住む場所なのかなんかピスミットレイ
遥か昔はよく天外より来訪する者がいたと聞く。しかし寒波が発生して以来、吹雪を越えてベロブルグを訪れる者はいなくなった。しかしこの者たちは。これはもはや我々が判断できることではない。彼らの言葉が真実ならば、どうするか決められるのは大守護者様のみ。この者たちを大守護者様のところへ導くのが私たちの使命だ。よそ者よ、ついてくるがいい。ベロブルグはこの吹雪の先にある。ようこそ孫悟の都ベロブルグへ。เออแต่รอบนี้ทำดีขึ้นว่ะในคอสเพลย์ที่เคยเล่นมันเป็นเจพีจีแบบภาพแตกมากเลยนะเนี่ยซามุคุนなくなってきたね君たちが今立っている地はベロブルグ。人類が寒波に抗うための最後の砦だからな。最後の砦？はあ、700年前、天外より現れたモンスターが星を燃やした。その頃の大地は焦土と化し、至る所に溶岩と煙が満ちていたという。そんな存亡の危に瀕した時、突如として寒波が訪れた。連綿と続く吹雪が侵略者の軍団を滅ぼし、残るはベロブルグのみ。堅強な剣走者たちがこの町を築いた。孫悟のクリフォト様のご加護のもと、ベロブルグは風雪に侵されてもなお永遠に暖かいままである。変な話し方。もともとが彼自身の言葉ではなく、何かの書籍から引用したものなんだろう。そっか。じゃあなんでうちらにこんなことを話すんだろう。君に聞かれたからだ。อะไรเนี่ยเดินทางตามเจียวปาดไปที่พันลักษณ์ที่ใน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 ที状況はあまり芳しくない。大守護者様への謁見が終わったら君たちの意見を聞かせてほしい。情報が足りないんだ。ต้องคุยกับเจียปานเหรออ๋อขึ้นไปไม่ได้นะต้องคุยอย่างเดียวついたぞ。ここがクリフォト城、ベロブルグの心臓であり剣走者の本部だ。ウサンは誰だ。人類の救世主だ。寒波が来る以前から剣走者たちは世間からの疑いの目や嘲笑に耐え、この地に鉄壁を築き上げた。彼らのその選択が正しかったことは歴史が証明している。剣走者たちは孫悟の愛王クリフォトの名をこの城に名付けた。彼らの導きのもと、人類は外部からの攻撃を、寒波を防ぎ、今も烈海をはじめとしたあらゆる災いと戦っている。この城は大守護者様の住居だ。大守護者？剣走者たちによってベロブルグのリーダーに推薦された方のことだ。彼女たちは代々この都市を守り、民を庇護してきた。現代の守護者はカカリアランド様。
都市で敷かれている重要な政策は全て彼女が決めたものだ。おお、つまりお偉いさんってことね。これから係屋様に謁見する。伝えたいことは先に準備しておいた方がいい。お忙しいお方だ。要件だけ簡潔に述べるようにな。え、もう会うの？先にどっかで身だしなみを整えた方がいいんじゃない？あれ、本人。時間の無駄だ。誰も気にしない。先に使者を送っている。係屋様はすでに君たちの来訪をご存知のはずだ。早く行くとしよう。しかし、このような犠牲には何の意味もありません。不適切な。下がってよい、ブローニャ。来客だ。お母様。大守護者様、三名のよそ者を連れてまいりました。使者から話は聞いている。よくやってくれた、ジェパード。貴様も下がってよい。ようこそ寒波の向こう。いいえ、天涯より訪れし客人と言うべきかしら。私はカカリアランド、ベロブルグの守護者たる者。この場で皆々の来意を尋ねよう。ไม่สงสัยแล้วอ่ะうたがってほしいのかしら。自分から言い出したことなのに自信がないのね。そうね、疑ってないわ。あなた方がこの世界のものではないと知っているから。幻想者は歴史を覚えてこそ己の初心を忘れずにいられる。遥か昔、寒波が訪れレギオンが侵入する前、この世界は輝かしい繁栄を遂げていた。アイオーンはこの星を他の世界とつなぎ、我々は果てなき銀河に存在するあまたの可能性を知った。そして琥珀の王クリフォトが、アイオーンが見守る中で我々は壁を築き始めた。だから驚くことはない。700年もの間、幻想者は星空からのメッセージを受け取っていないとはいえ、あなた方の存在は知っている。さあ、その目的を言ってごらんなさい。อยากจะช่วยพวกคุณเหรอ俺たちがここに来たのは性格というものを探すためです。性格？突如として各世界に落ちた物質、その出現は厄災を意味する。これまでの旅で性格に侵された星を数多く見てきました。先ほどあなたは反物質レギオンの侵入について触れていました。つまり奴らがこの星に来て間もなく寒波が訪れた。そして寒波と同時に裂解という空間侵食現象が発生したということですね。そうだ。เข้าใจต้องตอบว่าอะไรดีวะตอบทุกช้อยก็เหมือนกันหมดละだから反物質レギオンはいつも性格と同時に現れるの。性格が埋め込まれた世界には裂解が出現するし、寒波だって。性格があんたたちの星に適応して作り出した災いに間違いない。うちらをね、銀河を旅して性格の恐怖から世界を救う熱心な旅人だって思っていいから。現状をよく分析したものだ。そう、確かに我々は様々な災いと戦ってきた。そしてその中の多くは今も我々を脅かしている。だが
それとあなた方と一体何の関係があるのかしら。たとえ本当に性格というものが存在し災いを引き起こしたのだとしても、あなた方とは無関係。自分と関係のない星を救うために骨を折り、何の見返りもいらないなどという話を信じるほど私は甘くないわ。おっしゃる通り、俺たちがこうして協力を求めているのは両者の利益が一致しているからです。性格を封印しなければ俺たちもこの星を離れることができません。ด้วยอีกแรงそう、うちらはすごいよ。あなた方にはその性格を封印する手立てがあると？俺たちなりの方法があります。わかりました、信じましょう。今の状況が本当に性格と関係があるならば、あなた方はベロブルグが700年間待ち続けた希望の星、可能な限りの援助を行い性格の探索に協力しよう。さあ、今日はもう遅い。あなた方も疲れているはずだ。町で一番のホテルを手配するからゆっくり休むといい。明日の正午、再び使者を送りあなた方を招待する。この件について改めて話し合おう。ขอบคุณด้วยก่อน。こちらこそ天外の客人よ。私も性格と関わりがありそうな記録を調べるのに時間がかかりそうだ。ここで失礼する。หลังมาทำไมวะน่ะもちろん分かってるわ。焦ることはない。方法ならあるから。大守護者様に気に入られたようだな。僕も君たちの行動を制限しなくていいとの命を受けた。ロケンカーム。なんたってお城の主だからね。リーダーとしての自覚がすごい。かっこよかったな。それじゃあ僕は公務があるから駐屯所に戻るよ。ベロブルグを楽しんでくれ。ちょっと待って、おすすめの観光地とか教えてもらえないかな。時間もまだ早いし、もう少し見て回りたいの。観光なら黄金シアターか歴史博物館がおすすめだけど、博物館は身分証明書が必要だから、先に常冬の日を見に行った方がいいな。ベロブルグで最も意義のあるランドマークだ。音楽に興味があるならカラクリ工房パーペチュアルに行くといい。あそこではたまに野外公演が開かれる。演出者は、いや、自分の目で確かめた方が早いか。それとゲーテホテルへ行くのなら、その隣でシルバーメインが見張りをしている路地を見かけると思う。あまり近寄らないように。そこは最近烈火の影響で封鎖されたばかりなんだ。町の内部にまで侵食が及んでいるのか。厳しい状況だな。ああ、僕たちは今もそれと戦っているんだ。では君たちの幸運を祈るよ。นี้ให้เราอินเทอร์แอคกับอะไรบ้าง何の御用かしら。請願したいなら後ろに並びなさい。割り込まないで。ต่อแถวอะไรอยู่วะ What なあ、さっきあんたらと話してた士官ってジェパード・ランドゥ様か。ジェパード様か。高貴なるシルバーメインの自衛官で、かの有名なランドゥ家のご子息だ。俺の事情を話せば絶対に助けてもらえるのに。はあ、今更こんなこと言っても無駄だよな。
せっかくのチャンスを逃したんだ。おとなしく列に並ぼう。มาทำอะไรก่อนเอ้าอ๋อพื้นที่ไม่สามารถเข้าถึงได้เออโดนวาร์ปไปกับข้างหลังどうしよう私を助けられるのは守護者様しかこの列全然動かないじゃない一体いつまで待てばいいのよ。来，ไปที่ไหนก่อนแล้วกัน。ไปเยี่ยมชม Everwinter Monument น่าจะตรงนี้。見て、あの氷像の形変わってるね。この町と妙に調和してるって感じ。どんな素材かはわからないが、氷でないのは確かだな。それもそっか。この町って結構暖かいもんね。あれ、あそこに子供がたくさんいる。ちょっと行ってみない？ไปที่เอ้าขออาวุธได้ดีกว่าแล้วไปที่ใกล้ที่สุดแล้วกันカラクリ工房パーペチュアル到着。あれ、ジェパードはここで公演があるって言ってなかった？彼はたまにと言っていた。肝心なところを聞き逃してどうする？じゃ、見たかったのに。ところでさ、あれ見て。さっきから突っ込みたかったんだけど、この町って変じゃない？なんで金付きが家の外にあるんだろう？普通、暖房器具って屋内にあるものじゃないの？แปลกๆ だとしたら、この町の軽装者たちは随分単純な思考回路してるみたいだね。性格がもたらした災害は、こんなちっぽけな金付きで防げるものではない。会話な。壊れた金付き相手に結構喋るじゃん。うわ、かっこいいお姉さんだ。どうも、私はセーバル。このからくり工房のオーナーだ。壊れた設備があったら私のところにおいで。修理する気分になるかどうかは保証できないけど。いやいや、ちょっとこの金付きに興味が湧いただけで。金付きに興味？普通の地図暖房じゃん。行政区のどこに行っても見られるでしょう。初めて？あ、わかった。口の軽いシルバーメインから聞いた係屋が数名のよそ者に会ったって話。あんたたちのことだったのか。これは珍しいお客さんだ。さあさ、金付きのことでも何でもお姉さんが全部教えてやるよ。あ、入れないで。นี่คือเก็บเหมือนเดิมนะของเครื่องมือเนื้อของเครื่องมือเหมือนกันแต่ว่าช่างมันเราคุยกับเซอร์วอลแล้วกันอันตาทัชิกะมิตะโนะวะเบโลบุรุกุเดมอตโตโมอิปปันเตคินาชีซุยดัมโบดะมิตะเมวะซอบุกุดะเคโดฮิโตบิโตโนอินโชิโอโฮโชชิเตคุเรเตรุซอโตโนโมฟุบุกินิทาเอราเรรุดัมโบคิกุกะนะคะเบโลบุรุกุวะตอกคุนิชิโนมาชินาเตรุดะโรเนทาวะจิโอเมโลคืออะไรここ特産の鉱物エネルギーだよ。町全体の暖房から個人が使う計算機まで
全部地髄がエネルギーを供給してるんだ。地髄はこの星の地下にあって、下層部にいる専門の採掘チームが採掘し、輸送ルートを通して地上に送られてくる。それに対して上層部も同じルートを通して地上にしかない物資を送ってるの。知らなかった？ベロブルグは2つの円盤をつなぎ合わせたような構造をしてて、上層部は政務と貿易を、下層部はエネルギーの供給と資源採掘を担ってるんだよ。でも数年前に命令が出てからは、上層部と下層部の人の行き来もなくなったんだけど。とっくこんなこと言ってどうすんだか独り言だと思ってくれていいから。たまにクルンってどうだんなおわ。火を使って料理を作るのと同じ理屈さ。家が鍋だとすれば、加熱器は鍋の下にあるかまどの火ってこと。なんかどこから突っ込めばいいのかわからなくなってきた。好不容易才答吧。気にすんなって。初めてベロブルグに来たんだろ。この町の人情味を味わってくれたら私も嬉しいからさ。ところで、あんたたち暇そうだね。機器の修理を手伝ってくれない？手工芸だと思えば面白いよ。何が見とらんじゃねえよ。よし、じゃあお姉さんがお手本を見せてやる。あれはね、ソン、クルン、タム、カム、ロンな。あれや、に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 、เฮ้ยเอาว่ะแสดงว่ามินิเกมนี้เพิ่งมาแอดตอนหลัง Second Beta นี่หว่าหมุนโมดูลเพื่อปรับวงจรส่งกระแสไฟฟ้าจากแหล่งสายไฟไปที่ปลายทางแล้วก็จะเชื่อมต่อกระแสไฟฟ้าอันไหนหมุนไม่ได้ก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นี่คือหมุนไม่ได้ไปผ่านทางนี่หว่าอะไรต้องไป2ทางนี่หว่าเออเยี่ยมไปเลยで、先が器用で察しもいい。私の助手にならない？報酬の保証はできないけど、他の福利厚生なら安心していいから。ない。はあ？流されやすいにも程があるでしょう。冗談だって。真に受けないでよ。私は別の仕事があるから、他のところも回っておいでよ。からくり工房はいつでもあんたたちを歓迎する。もちろん買い物してってくれるなら大歓迎だ。うん、これ機械製品でわ、ね。あ、会議セーバー通れないだ、わ。我々は外へ。ไปที่ตรงนี้ร้านค้าเดี๋ยวมีของให้เก็บด้วยอันนี้คือทำความร้อนนะแปลกๆฮะได้ดูรถดิก็เป็นรถรุ่นเก่าเอาฮะเจปาร์ดが言ってた劣化に汚染された路地ってあそこのこと？こんなに町の中心に近い場所にあるなんて。このまま放っておけば近くの店やホテルはすぐに営業できなくなるんじゃないか。下がれ。これは最終警告だ。しかし、私の資産証明書が全部中に、まだ何も。劣界が町を侵食している。検証者に物資奪還を申請しろ。ここはシルバーメン以外立ち入り禁止だ。劣界の侵食が町中まで広がってるなんて、あの路地通りで兵士だらけなわけだ。本当にね。でもうちらが来たんだもん。性格さえ封印できればきっとあの人たちが苦しむこともなくなるよ。おじさん、残念ですが諦めてください。外縁通路は今非常に危険な状態なんです。
これもあなたの身の安全のためですから。資産証明書をなくしたら死んだも同然だろう。どけ、入らせてくれ。ตรงนี้ยังไปไม่ได้ทีนี่วะแล้วเรามาทำไมวะนะถังขยะเล็กต้องขยะเป็นถังขยะธรรมดาเฮ้ยข้ามเลยวะได้ยินว่ามันมีมุกเกี่ยวถังขยะนะมีคนสนก็ไปสนนะอ่ะลองดูแล้วกันเรียบร้อยไม่สมบัติอะไรวะสับสนถังขยะเล็กไหนลองอินเทอร์แอคอีกแล้วนี่ดูดิเป็นไปอะไรกับถังขยะวะนะอันนี้ก็ถังขยะเหมือนกันเปิดมันเปิดมันนั่นแหละหุ้นกับถังขยะนี้เอาดิมาขนาดนี้แล้วเขาบอกว่าถอยไม่ได้อีกก็เรียบร้อยดูดิเป็นขยะเอาขยะจริงๆเลยนี่คืออะไรอ่ะตู้ปอนอนเหรอไปไม่ได้นะดูดิมันมีของตรงไหนวะนี่ไงขยะจะลดหลังจากใช้งานเก็บไปสักตัวหนึ่งชิ้นแล้วเก็บเพื่ออะไรวะงงไปกลับไปที่รถสกอร์ต早くふかふかのベッドで寝たいよ。うちらの開拓の旅って初日はいつも大変だよね。เนี่ยหิวเนี่ยไม่น่าเก็บไปอีกอะไรเนี่ยจดหมายยื่นออกมาตู้จดหมายเสียบอย่างสมดุลหักแตะจะกลืนกินเข้าในความมืดทันทีและกลืนไม่เข้าคายไม่ออกดันไปทั้งคู่ไปอะไรวะแต้มคุณน่าทำเกมนี้มันกวนตีนเหรอวะได้ไหมเนี่ยกลายเป็นตู้ไปธรรมดาตู้หนึ่งแล้ววะถังขยะอีกถังหนึ่งถูกไฟเผามาก่อนประตูจบละเล่นกับถังขยะไม่ได้するでしょ。このホテルの枕ならきっと羽毛だと思うんだよね。美月、クリフォト城にいるとき。ストップ。言いたいことなら分かってるって。どうせ美月喋りすぎだとか。美月、
他人に俺たちの目的を明かしてどうするとかでしょ。はいはい、了解。だいたいあんたたち二人が回りくどい話ばっかりするからじゃない。でもほら、いい結果になったでしょ。貴賓扱いされてるし、超豪華なホテルに泊めてもらえるし、現地政府の支援まで受けてる。今回の開拓任務も順調に進むと思うんだ。いや、その話じゃなくて。じゃあ何？クリフォト城にいた時、あの大守護者に何か感じなかったか？もちろん、うちだってあんたたちと冒険しながら鋭い観察力を磨いてきたんだから。おかしい？普通の女の人だったよ。最初はちょっと声をかけづらい人かと思ったけど、ちゃんと話してみたら優しかった。ただあの人の目、見透かす力があるというか、つまりうちらと話してても遠くにある何かを見てたような。ああ、俺も同感だ。あの部屋にいたのは俺たちだけじゃなかった気がする。え、何その言い方、急に怖くなってきた。中に十何人の護衛が隠れてたっておかしくないもんね。俺の考えすぎか。手を貸すという約束、守ってくれるといいんだが。早く休もう。明日の話し合いのために気力を養っておけ。まだやりたいことがあるのか。明日は守護者との面会があるんだ。散策する時間はないぞ。まだやりたいことがあるのか。明日は守護者との面会があるんだ。散策する時間はないぞ。長い一日だったよ。ゆっくりお風呂に浸かってぐっすり寝ようっと。しても口に出さないでよ。早く寝て体力を温存した方がいい。これからの数日間大変なことになりそうだからな。じゃあうちは部屋に戻るね。列車が消灯するのじゃ。Thank you.
誰？違う、一体何？我はこの兵に幾世を馬鹿にして武者と共に現れてきた兵。何がしたいってわけ？この神秘的な世界を気づき直す、そなたの願いを叶えよう。ねえ、聞こえた？外にシルバーメインが集まっている。好意的な感じはしないな。うちらの迎えにしては空気が重すぎじゃない？噛んだよ、噛ん。とりあえず会いに行ってみよう。ここで考えていても時間の無駄だ。下でブローニャ様が待っている。早く会いに行け。くれぐれも妙な真似はするなよ。うちら何か大きな事件に巻き込まれたわけじゃないよね？あれ、あんたは昨日クリフォド城にいた。私はブローニャランド、シルバーメインのリーダー代行だ。真に高貴な琥珀の王の名のもと、偉大なる守護者カカリアランドの命により、反逆を目論む罪人を逮捕する。大守護者代理としてあなたたちの行動と発言の権利を一時的に剥奪する。裁判団があなたたちを裁くとき、弁明の機会が与えられる。以上、無駄な抵抗は諦めてついてきなさい。待ってよ、昨日の話と違うじゃん。今日の面談で重要な話をするって。これは間違いなく計画的な裏切りだ。また囚人になるの？3つも星を渡ってると似たようなことが起きるんだね。それはお前がいつも急に熱くなって計画もなしに行動するからだろう。うちも成長したよ。今だって計画を考えてんの？計画…経緯…そうだ、二人ともあそこの路地を見て。あそこは烈海の侵食によって封鎖されている。なるほど、確かに実現可能な計画だな。美月、逃げる準備だ。え、本当にいいの？適当に言っただけなんだけど。小市美穂さん。し、列車組の合図だよ。1まで数えたらうちと一緒に走ってね。訓命無理。おい、何をブツブツ言っている。おとなしくついてこい。一位先進。ではでは皆さん、お先。自ら烈海へ飛び込むなんて、自信過剰なのか自滅の道を選んだのか。やはりお母様の判断は正しかった。失踪か死亡と報告しましょうか。いや、
大守護者様は犯人を捕らえろと命じた。封鎖エリアに飛び込んだとしても追撃を止めるわけにはいかない。生きていようが死んでいようが、私がこの目で確かめる。承知いたしました。私が今できることは、ベロブルグを脅かす悪党の駆逐、それだけだ。やっぱりあいつら怖くて入ってこれないんだ。これで自由。ざまあみろうちらを捕まえるなんて100年早いんだよーた。成功っていうのはみんなリスクを背負う覚悟のある人だけがつかめるものなんだよ。シルバーメインは不意をつかれただけだ。すぐに追ってくるだろう。道に沿って進んで安全を確保してから次の計画を練るとしよう。โอเคเอาไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้าแล้วกันนะวันนี้ก็ซีอยู่เกมไว้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับอย่าลืมเปิดไมค์ว่ะโทษทีเสียงไม่เข้า